はい、料理ですね。例えば、辺は料理になりますよね。その料理は D 辺。このは D、料理は辺。D 辺。鳥はジェッタ。鳥はジェッタ。だから鳥の料理だからジェッタ辺になります。ジェッタ辺。豚はワッタ。ワッタ辺。豚はワッタ。ワッタ辺。で、魚はガー。ゴーと一緒ですね。ガー辺。と、じゃがいもはアル。アル。じゃがいもの料理ならアル辺。で、トマト。はい。トマト、ケイヤンチェンディ。ケイヤンチェンディ。トマトはケイヤンチェンディ。人参はモンラウニ。モンラウニ。料理。D、この。へん。鳥。ジャッタ。豚。ワッタ。魚。が。じゃがいも。アル。トマト。ケイヤンチェンディ。人参。モンラウニ。はい、料理ですね。例えば、辺は料理になりますよね。その料理は D 辺。このは D、料理は辺。D 辺。鳥はジェッタ。だから鳥の料理だからジェッタ辺になります。ジェッタ辺。豚はワッタ辺。豚はワッタ辺。で、魚はガー。ゴーと一緒ですね。ガー辺。と、じゃがいもはアル。じゃがいもの料理ならアル辺。で、トマト。はい。トマト、ケイヤンチェンディ。トマトはケイヤンチェンディ。人参はモンラウニ。